い、皆さんこんにちは、ワンダリングルビージです。では信長の野望創造戦国立志伝の小早川秀明でのプレイ続きをやっていきたいと思います。でですね、前回、遠江を、完全に取り返したというか支配下に置いたという状況なんですが、今回はですね、駿河駿府を攻めていってですね、駿府を、小早川秀明、小早川家としての最前線、対徳川の最前線という位置づけにしたいと思います。やっぱりね、この乾城、掛川城だと、山内家、東から山内家、北から徳川という形で少しね、守りにくいというか兵力が分散してしまう可能性があるんですが、駿府であればですね、完全にこの東海道だけ、防げればいいかなというところと、石田家に関しては三成に、この飯田城まで攻略してもらえれば、北から侵入される恐れもなくなると、信濃方面から侵入されることもなくなるので、まずはですね、小早川秀明自ら1万の兵を率いて駿府を攻めます。で、並行して援軍要請で石田にはこの飯田城を攻めてもらうと。で、少し心配もあるんですが、今ですね、織田家が残り3ヶ月で同盟が切れてしまうという状況なので、これはなんとか回避したいという思いから、まずですね、この飯田城に関しては石田家だけで攻めてもらい、織田家と同盟が再度結べたら、織田家にも同盟出兵をですね、してもらいたいなというふうに思っています。では早速続きを始めていきましょう。まずここは敵の兵は3000か、知れてるな。ここはそのまま一気に肩をつけましょう。やるとするか。表情を始めます。報告します。先月の中止。ちょっと確認しておきたいのがですね、各の城に詰めている武将の数ですね。445か、浜松含めて445で、岡崎に7、名古屋に6で、清須に9か、で、黒瀬に2が多いかどうかっていうのはちょっと疑問ですよね。で、村中に4、伊万里に3で、立花山に、そういうこと。そうなると各々の城の収支がね、ちょっと微妙な感じにはなってきますよね。ただここはこのまま現状維持でいいかな。で、清須とかにいる武将、名古屋にいる武将を少し与力として、使わしましょう。松野には岡崎から2人で、お金には少し余裕が出てきているという状況もあるので、まずは建設等々をしっかりやっていきたいんですが、建設はすでに満帆というかしっかりやっているっていう状態にはなってますので、プラスアルファっていうところで言うと、やっぱり投資にはなりますね。小錦幸永はやっぱり優秀ですね。こうやって見てみても、お金もね、あっという間にいつもすり減ってしまうので、お金もしっかり、ごめんなさい、やっていきましょう。で、労力がなくなりましたというところで、あとは従属できるところがあれば従属していきたいですよね。あと婚姻同盟が結べるところがあれば婚姻していきたいな。里見は従属させられると。ただ里見従属させたところで多分一瞬で滅びていくだろうなと
いう気もしますけど、伊達とは婚姻同盟を結んじゃいましょう。同性同士はね、結婚できないですからね。まだ息子は成人してないので無理だな。そしたらこれで一旦同盟を結んじゃいましょう。で、従属させて、松前家は従属ですね。で、一旦よくて、その他で言うと外交は、まあ、朝廷外交を入れておいてもいいかなというところですね。あと密談系で言うと、まあ、駿府はもういいでしょう。飯田城とかもいいとして、まあ、一旦これで先に進めますか。そしたら。で、山内家を滅ぼすと同時にというところにはなるんですが、援軍の要請ですね。援軍の要請はしたのか。なので、今、毛利勝長隊2300。北条総務に井伊直政か。ここは強力だな。マジで強力ですね。これは部隊が出せるかというとちょっと微妙だな。内騎城も微妙。ただ増援で柳生十兵衛はじめ、数でいうと総勢2万近い軍勢が出てますね。東道隊も出ているので。で、飯田城を攻め落としてもらえれば、まあ、だいぶ活路が見出せるかなという感じにはなりそうです。負ける気がしないな。おっと、取り囲めないか、まだ。やるとするか、逃げるなら。取り囲んだ状態で回戦していきましょう。で、小早川秀明は最前線、この駿府に移り住みますというか、拠点をこの後変えましょう。駿府を取った後は。で、和豊とかもね、まあ超優秀っていうわけではなく、まあ、凡庸な能力値にはなっているんですが、武将の数は、まあ、この信長の予防に関してはいればいるほどいい。まあ、ポケット戦国とかね、並行でプレイしているものありますけど、そちらの方はね、武将の数が多いと逆に足かせになったりもするんですが、そういった心配はないのでね、いいかなと思います。さあ、これで駿府を落としましたね。逃げるなら今のうちだ。では一度小早川は入城しちゃいましょう。で、基本全員登用します。これでだいぶ武将が増えましたね。で、浅野長重か。能力値でいうと武勇が71、長政の三男か、秀忠に仕え大阪の陣で功を立てる。後に5万3000石に数多か。結構ですね。あ、そうか、吉良上野介を松の廊下で切った浅野匠の神は長重のひ孫と。へえ、じゃあその赤穂浪士の悲劇を起こさせないためにもうここで長重は切りましょう。おっと、長重逃がしちゃいましたね。まあいいか、大した話ではない。では武将の移動をこの後させていきますが、まあ、少なくても、お、来たね、塩ちゃんが。さらに、これは琴音ちゃんでいいのかな、まあ、いずれにしても姫が増えたのでありがたいですね。先月の収支です、報告します。で、織田家との同盟は24ヶ月延長。で、さらに、でかいところとは、もう完全に、婚姻同盟を結んでいきましょう。輝元に、いいね。輝元に、嫁がせるって結構でかいですよね。あとは島津にも婚姻を。義久、義弘。この辺りはもう年齢がかなりいっちゃってるな、いっちゃってるなっていう言い方するとあれですけど、すぐ死んじゃうので、まあ、ここは豊久あたりに姫を送り込みましょう。で、
移動ですね。今キオスに15名詰めているこれを駿府に大半移しましょう。まずは小西喜納川残しといて、正成、鍋島、あ、山内家、一門衆、あ、和氏とかもいるね。あと池田千、山内家はというか、山内の人間は基本全員移動させちゃいましょう。移動先は駿府で、移動元が清須ですね。で、優秀どころは基本最前線に集めたいので土田御前とかも呼びましょう。山内家一門は全員呼ぶと。まあ、こんなところでいいかな。で、引き続き進出ができるのが駿府か。駿府で進出できるならガシガシ進出していきますか。で、あとはまあなんといっても城の改修ですよね。駿府は最前線になるので、どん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 改修していかないと話にならないというところもありますので、やっていきましょう。そろそろ家臣団でも結成するか。一門衆、普代衆、新山、雪長、新山は和氏、柳生、兵庫之助、この辺りを入れておきましょう。まあ、最前線になるこの駿府はね、どうしても守っていかないといけないですからね。忠興もいるね。忠興って今どこにいるんだろう。ご命令を報告します。先月の収支です。報告します。吉川家との同盟は延長で、今もお話したように、小早川ではなく細川忠興がどこにいるか確認していきましょうか。細川忠興はここにはいないね。細川忠興は確かこの掛川か、もしくは乾城あたりに入れた記憶があるんだけど。あ、いるね。小早川ではなく細川忠興で、乾城はまあ知れてるよね、戦力でいうと。なので、まあやっぱりきっちりがっちり固めていくしかないなというところですね。で、どうだ、この飯田城の攻防戦でいうと少し厳しいのかな。やっぱり井伊直政、三成、まあ戦力的にはね、まだまだお互いに拮抗している状況ではあると思うんですが、少しここで全体兵力数見ておきますか。小早川が4万5千、石田が12万7千、で浅野が1万6千、徳川が15万か。やっぱ徳川が頭一つ抜けてるなって感じはしてきちゃいますよね。で、一応ここはそうは言っても伊達がかなり慎重はしてきてるね。伊達の戦力も5万、なかなかですね。で、結城家が2万6千、だから伊達がね、進出を図ってきてくれるとだいぶ変わってきそうな気配がありますね。ではここでしっかりと援軍の要請を出していきましょう。まずは前田家に関して言うと安全なルートがないか。富山城も攻められないとなると、前田が動かないということになるとちょっと面倒だな。援軍の要請で豊臣が動かないんだよね。やっぱり豊
豊臣が動かない。多分この先もしばらく動かなそうだから、ちょっとここは静観しましょう。となるとできることは限られていて、まあ、まずは城の改修ですね。堀も石垣にしてしまいましょう。で、矢倉も建てますと。まああんまりね、矢倉する必要はないかなとは思うんですが、結城とどうこうするつもりはないからな。よし、これで一旦ターンを進めましょうか。なんとか飯田城をね攻め取ってくれるとだいぶ変わるんですけどね。飯田城の攻防戦は西軍の負けになりそうかな。先月の終始です。報告します。で、今度は森林というか木材不足か。木材不足に関してはもうどうにもならないからな。とにかくね、この駿府はでかくでかくしていくしかないので。表情を始めます。報告します。先月の収支です。報告します。さてやっぱり何と言っても繰り返しにはなりますが、どうしても木材不足が否めないですね。かといって金をねどうこうできる状態でもないですからね。そうなると投資をして地道に力を蓄えていくしかないですかな。ないですかなになっちゃいましたけど、幸いね小西行長とかを投資に使うのはちょっともったいないので、武将がそれなりにいるのを生かして、まあそれなりの武将にそれなりの仕事をさせていくっていうのがいいかな。よし、これでいいかな。で、飯田城の攻防戦は残念ながらちょっと厳しいかな。井伊直孝4200、ここにさらに増援が出せれば話が変わってくるな。飯田城に小田から援軍を出してもらいましょう。で、他で言うと勝山城を攻めてもらう。いやー、やっぱりどうしても勝山城は豊臣に取ってもらいたいんですよね。そしたらここは味方からも援軍を出しますか。兵糧不足、この辺りはどうなってるんだ。武将の数は3、6、4、それなりにいるよね。やっぱりお、カズトヨが入ってきましたね。報告します。先月の収支です。報告します。そしたらまずカズトヨ駿府に入れるのはもったいないかな。与力で使わすか。与力で松の家かな。いや、でもカズトヨはセンちゃんと一緒にしてあげる方がいいよね。じゃあこのままにしましょう。で、それよりも回収ですね。回収したいけど木材不足か。
せっかくじゃあお金が少しなりでも入ってきたので取引で木材を少し買っていきましょう。でこれで回収で割と大きな回収が入れられます。マス型門を入れちゃいましょう。であとは寝室ですね。ここにはおここに森が建てられる、森が建てられるというか、資源森がある。これは大きいな。建て替えましょう。すぐに。よし。これで一段落するか。駿府はこの後ガシガシ上げていきたいので。表情を始めます。報告します。先月の収支です。報告します。そしたら商いにしとくか、もしくはまあんまりいいものはないといえばないよな。まあ、ここはあえて無駄に金を使うぐらいだったら木材を買っていきましょう。で次のターンとかで建設ですね。さあじゃあここは次のターン一気に海戦に持ち込んでいきますか。城門が破壊されていっているのでこのまま突き進みましょう。でここで浅野雪長隊を壊滅させるか。浅野雪長なんて大したことはないはず。63、69、いやーそこそこだな。そこそこ削られちゃいはしましたが、まあ、突破は突破ですね。敵城門突破しました。かしこまりました。挟み撃ちにして敵兵を。敵城門突破しました。これで決まりだ。やってくれるな。よし、そしたら騎乗する。小早川隊は一旦兵を引きましょう。で織田が一個先に進めたね。報告します。二層天守に作り替えて車を二の丸化して置きましょう。でここは製材所を作っていきます。まあ一個潰しちゃいますけどね。製材所の方が大事なんで作り替えましょう。で戦力が14万か。で石田が11万、うーん少し減らしたね。織田家が2万、前田がもうちょっと働いてほしいよな。敵に回っていないというだけマシといえば、まあそれまでなんですけどね。で豊臣家が勝山城を攻めてほしいけど、勝山城を攻めてくれないんだよな豊臣がね。
表情を始めます。報告します。先月の収支です。報告します。で次は小田原城か。いや小田原城は攻め取れないな、どう考えても単独では。となると、信濃を攻めていって、どうでしょう、徳川をより孤立させていくっていう作戦がいい気がしますけどね。で兵力はそれなりに揃ってきてるな、小早川隊は。今すぐ出陣できる兵力としては、まあ約2万5千、2万5千はないかな、2万数千というところですね。じゃあやっぱり少し邪魔なんで、浅野家をもう少し削っていきましょうか。そのためにはやっぱり徳川、豊臣にもう少しね進出してきてほしいんですよね。これ豊臣は進出する気あるんだろうか、あんまりなさそうですよね。であればもうちょっと見切りをつけて前田に勝山城を攻めてもらいましょう。出陣したね。勝山城は取ってくれるかな、これで。いざ参る。ご命令を報告します。いや毛利行長は手元に置いておきたい。先月の収支です。報告します。でもあれキオスとかもだいぶしょぼいね、作りが。これはちょっとどうなんだろうっていう感じもするんで、少しキオスも拡張していきましょう。いくらなんでも城がしょぼすぎますよね。でここを見る限りどう考えても駿府が最前線で、駿府さえ守れればどうにかなるっていう状況下を作ってあるので、そうなると高遠城を攻めるか、上原城を攻めるか、深志城を攻めるか、この辺りがポイントになってきそうですね。では早速ですが軍を出してもらいましょう。高遠城に織田隊、さらにこの辺りはね勝山城とかを庭長重部隊にもう念のため小詰めで出してもらいましょう。あとは石田隊ですね。石田隊には、まあ、なんといってもやっぱりしっかり最前線を張ってもらわなきゃいけないですからね。で側面攻撃という意味で、池田家がでもそれなりにでかくなってきてはいるな。石田家に従属しているっていう感じにはなってますけど、そうなるとなんとかかんとか守ってあげたいので、池田をね、そうなると部隊を繰り出していきましょう。じゃあどこを攻めるかなんですが、まあここは無難に、確実にって言った方がいいのかな、高遠城を攻めにかかりましょうか。まあね、兵糧を提供してくれるのは嬉しいんだけど、どっちかっていうとね、しっかり兵を出してほしいですよね、豊臣家には。報告します。先月の収支です。報告します。さあ長宗我部との同盟は継続していきましょう。
木材不足か、お金はあるので取引をして木材をある程度確保してから再び回収を仕掛けていきますか。今度は鉄不足か。いやー、いろいろ不足してくるね。じゃあ鉄も買いましょう。ありがとうございました。でキヨスは縄文を、まあ、縄文を攻めてね、マス型門ぐらいまでグレードアップしてあげないと厳しいですよね。我が戦お見せしましょう。我が策、戦場を制す。ご命令を報告します。報告します。報告します。先月の収支です。報告します。やっぱ鉄不足だな。鉄不足がかなり深刻化しているなという印象は否めないですね。なのでちょっとターンをもったいないですが先に進めちゃいましょう。で敵の増援が出てきていますが、これは徳川隊か。徳川隊約4000の増援。表情を始めます。報告します。報告します。報告します。先月の収支です。報告します。もう少し削っていきましょう。よし、ここまで削ったら十分なので、次の目標を付加市場に変えられない？ご命令を報告します。先月の収支です。さあでは少し時間が長くなってきましたので、一旦ここで、終わりにしてですね、次回この続きを、プレイしていきましょうか。まあそれなりに戦略がはまり始めてきたかなということで、少しずつ徳川を押し始めているんじゃないかなと思うんで、ちょっと各国軍の勢力だけ確認しておきましょう。まず島津65,000で、毛利が100,000ですね。で、我が小早川が67,000で、長宗我部が35,000、宇喜多が50,000、豊臣家が名手ですね、対徳川、反徳川連合の名手、豊臣家の兵力が80,000です。で石田家が135,000、まあ、この辺りがね、どこまで効いてくるかですね。あとは前田が35,000で、あとは味方の連合でいうと伊達家が36,000ですね。で従属させているところでいうと里見家、あたりが味方の連合で、津軽家に関して言うと今のところね、
伊達と同盟関係にあるというところでどうにもなってはいないんですが、この先さらにどうにかなるかなというところですね。で、伊達家をうまく利用しながら戦っていくことになると思うんですが、徳川家がやっぱりまだ15万兵力持ってるんですよね。で、総兵力数でいうともちろん、圧倒的に徳川を上回っているんですけど、戦っている部隊っていうのは、今でいうと小早川、織田、石田、前田あたりまで。で、あとは北陸方面というか、東北方面では伊達というところなので、なんとかね、豊臣家を最前線に引っ張り出したかったんですけど、まだまだそこまで、行っていないという状況ですね。で、勝山城は、庭長重が落としたというところになります。では、この続きは次回プレイしていきたいと思います。はい。皆さんいかがでしたでしょうか。もしよろしかったらですね、このチャンネルの登録をよろしくお願いいたします。あとですね、ツイッターの方で、動画の更新状況と、あと収録状況、まあ、その他雑多な内容にはなるんですが、情報の方を発信しておりますので、よかったらツイッターの方もフォローもよろしくお願いいたします。